だから技術革新っていうのがですね、今私たちを、まあ、究極的に言うならばリストラしようとしてるんですね。2030年までに今ある職業の6割方、7割方が消えますよ。どうもこんにちは、太田です。今日はですね、2024年サプライチェーン終了、2024年は家に物が届かなくなるかもしれないというテーマでお話をしていきたいと思います。2024年問題って皆さん結構な人が聞いたことあると思いますし、まあ、大体内容を知ってると思うんですよね。その先にある暗い未来について、そして実はハッピーかもしれない、そんな未来についても考えてみたいなと思います。いや、もうそろそろね、2024年問題が来るなという、そんな雰囲気になってまいりました。まあ、実際にですね、石油の流通っていうのもちょっと危くなり、だんだんと石油の値段上がってきますからね。やっぱりね、中東戦争、これがもし茶番だったとしましょう。あえて強引に言ってですね、茶番だったとしましょう。でもそれによって石油の値段はどんどん上がるわけですよ。そうすると私たちのガソリン、それも上がっていきます。そうするとですね、2024年問題と言われていった問題がもっともっとひどくなってくるということなんですよね。2024年問題ってもともとはですよ、働き方改革っていうのがあって、まあ、残業あまりしちゃいけませんよみたいな問題があったわけですね。そこでですね、運送業界の時限爆弾っていうのがちょうど2024年に爆発するというかですね、残業しちゃいけませんよと、国がこれ以上働かせてはいけませんって言われて、いやでもそれしたら生活できないじゃないか、残業これできないと困るんだよっていうことで、人材がトラック業界から消えていくっていうことですよね。これが2024年まで、すごくざっくりと言うと。この産業構造の問題なんですけれども、昔はトラック運転手は結構高収入の、まあ、お仕事だったわけなんですけれども、規制緩和ですよ。あれが悪かったんだよね。そもそもね、規制緩和しちゃっていろんな人が参入できるようになったわけですね。それによってどんどんとその安かろう悪かろうの勝負になっていったわけなんですよ。それでかなり労働条件がものすごく悪化していったんです。まあ、あの時に時計の針を燃やせればいいんですけれども、悪化していってどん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 トラック運転手の時給は下がっていき、そして長期間労働しないと生活ができないというような状況にまでなってきたと。そこで追い打ちとして、その2024年問題があるっていうところなんですよね。それによってですね、やっぱりもう物が届かないんじゃないかっていうふうに言われたりもします。3分の1のものが届きませんと、そういう試算が実は出てしまったので、政府が急いでですね、2023年の、その6月あたりぐらいに命令を出したわけですね。なんとか手を打てということで、いろんな手をいろんな会社が打っています。例えばヤマト運輸ですよ。もう日本の流通といえばヤマトか日本郵便かみたいな、そういう世界だったわけじゃないですか。このヤマトがですね、メール便廃止したんですね。郵便物とかその手紙とかは郵政さんの方でやってくださいみたいな感じでね、日本郵便に、まあ、任せるっていうかね、まあ、そういうことで少しコストを減らしていくみたいなね、そういう感じですよね。だから無駄なことができなくなっちゃうんで、今まではやれていたことも減らしていくっていうことで、ヤマトもメール便をなくしたりとかですね、いろんなリストラもどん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 始まっていきですね、大変な状況が今運輸業界全体で行われているっていうことがまず一つありますよね。で、あとはですね、最近私感じたんですけれども、ほとんどですね、置き配にだんだんとアマゾンなんかはなっているなっていう感じがしますよね。昔は運転手さんが直接電話くれたんですよ。電話くれてやり取りをするっていう感じだったんですけど、今もう電話出ても全部自動音声になってて、人がやらないんだなみたいな。運転手さんがほとんど何もしなくてもできるような、運転手さんの仕事を減らしていくってことですね。今までは運転手さんがやっていた仕事とかを減らしていくっていうことを今やってるのかなっていうのは、なんとなく流通を見てると感じるわけですよね。だからいろんな無駄を減らしていくって感じですよね。だから労働時間が同じであっても、今まで無駄のやつをどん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 外していって、短い時間でちゃんとその運輸ができるようにするっていうことで、ある種の構造改革、まあ、AI とかいろんなものを使いながら今やってるんだなというのはなんとなくはわかるんですけれども、そういう企業努力を無視してですね、石油の値段がドーンと上がった場合、もうこれは大変なことになるっていうことですよね。今もう荷物のね、主さんがもっとなんでこんなに安くしてもらわないといけないじゃないかみたいな感じでね、ずっと運送業界を責め立てているわけなんですけれども、石油がもう爆上がりしてしまったらですね、もう太刀打ちいかないっていう状況になってくるんじゃないかなと思いますね。ここでですね、もう一個、さらにここが進んでいけばって話なんですけど、
実は5年後とか6年後とかそういう世界、もう多分2年後ぐらいから僕は入っていくと思われるんですけれども、アメリカではですね、すでに自動運転みたいなところがだんだん、今まではちょっと未来の話かなって思っていたようなところがどんどん試験的に始まってるんですよね。だから運転手さんがいらない世界っていうのが実は徐々に始まっています。自動運転とかもろもろドローンとかね、なんとなくあるっていう話聞いてたじゃないですか今までね。それがもしかすると実装されていくっていう可能性が高いんですよね。だから注文したらウィーンって勝手にやってくるみたいな、人が介在しないでも大丈夫な世界っていうのが広がっていく可能性はあるのかなと。そのためのですね、もしかしたら、この物流危機っていうのが意図的にもしかしたらテクノロジーを一気に進めるためにですね行われている可能性があるなと私は思っています。だから技術革新っていうのがですね、今私たちを、まあ、究極的に言うならばリストラしようとしてるんですね。2030年までに今ある職業の6割方7割方が消えますよっていうふうに言われています。ですのでそういったねことがいろんな産業でこれは物流だけじゃなくて起きていくんじゃないかということが予想されるわけですね。この AI の発展っていうものがおそらくですね2025年の後半以降は加速度的に進むっていうことが言われております。実は2040年って言われてたんですよね。 AI の知能が人間の知能を超えるのは2040年ぐらいだよっていうふうに言われてたんですけど、もう2030年超えたら人間勝てませんってことが言われてるんですよね。そうなるとですね、いろんな職業がなくなっていくっていうのが実はこの流通でもちろん物が届かなくなるっていう話ですよね。話の裏側では実は進められているのかなっていうのが僕が感じることですね。そうなっちゃうともう人がいらない。そうなるとですね、人間にしかできないような職業とかスキルとかをちゃんと私たちが一個別個に持っておいてですね、それで職ができるっていうようなものをですね、やはり作っていかないといけない状況に今至ってるのかなということですね。なので、まあ、それをやるとですね、確かにある部分においては今までの働き方とは違う働き方が見えてくる可能性もあります。しかしそれが本当にユートピアであるのかっていうのはなかなか難しいところではあるんですけれども、それによっていろんなものが淘汰されていく、このような今年に入っていき、その一つ目のショックとして僕は2024年問題っていうのが起きるんじゃないかなと思います。で、2024年問題が実際に起きたならばいろんな産業が崩壊していきます。まあ実際にね、本当にシーンレーンとかがやられたりとか、戦争とか起きた場合にこれも一発で物流って止まりますので、それどころではない話なんですけれども、まあいずれにしてもですね、もう普通に行ったら物流がかなり混乱するっていうことは2024年の働きの法律改定によってそもそも起きるんで、そこまで一応ね考えておいて、いろんなものを備えていくっていうことですね。他にもいろんな複合的な要因があって2024年は大荒れだと思いますけれども、まあ、そこに備えてですね、私たちは強くたくましくサバイバルしていかないといけないっていう状況にあることは確かだなというふうに思います。ということで2024年の物流危機の問題について、サプライチェーンが終わり、そして私たちの未来はどうなる、人類の未来はどうなるというテーマでお話をさせていただきました。面白いなとか何かヒントがあるなと思った方はですね、ぜひ高評価ボタンを押していただけると幸いです。そしてですね、こうした情報私の方では YouTube でですね常に毎日配信してますので、もし興味がある方はですねチャンネル登録をしていただけますとですね、アップされた時にこの情報上がっていきますので、ぜひですねチャンネル登録いただければなと思います。あとはですねサバイバルセミナーっていうのが概要欄の方にありますので、そちらもですねぜひご覧いただければと思います。2024年というよりも2025年まで生き延びるサバイバルセミナーっていう話をしております。なぜ2025年がターニングポイントになるのか、そのディープな理由についてはこのサバイバルセミナーの中でお話をしておきます。2024年に知っておくのではもう遅いかもしれないんですが、少なくとも2024年中にはですね見て、その対策をしておくということをお勧めしたいなと思います。いつ来るか、何がどうなるかわからない現代でございます。ぜひですねサバイバルしていくという、気持ちを持つためにもですねサバイバルセミナーはご覧いただければと思います。ということで最後までご視聴いただきまして本当にありがとうございました。それではまた次のビデオでお会いできることを楽しみにしております。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。それではまた失礼します。